いらっしゃい。頼む。はい。なあ。助かる。ハンイット君、なんだ？これはこれは。ええ。
お任せあれ。いえ。だな。大丈夫か？お前は。わかった。行け。立ちふさがるなら狩るだけだ。どう動く？当たるものか。見えている。私の出番だ。どう動く？当たるものか。私の出番だ。行くぞ。どう動く？私の出番だ。かかってこい。見えている。かかってこい。全力だ。当たるものか。私の出番だな。当たるものか。かかってこい。当たるものか。狙い撃つ。当たるものか。私の出番だ。あと全力だ。見えている。私の出番。かかってこい。狙い撃つ。いい戦いだった。ハーゲン？
すまない。あら、私は、え、ええ、そう。あらあら、実は。ありがとう。ねえ、それは確か。そう。ええ。そう。頼む。あら、まったく。これは。
ほど。ありがとう。行け。来るなら来い。かかってこい。狙い撃つ。当たるものか。当たるものか。かかってこい。私の出番だ。やっかい。私の出番だな。いい戦いだった。
かってこい。かかってこい。はっ。せい。それでは。光。さあ、どうで。火炎よ、焼き尽くせ。授業はこれでも終わりだ。目が赤くない。師匠と戦った赤目とは違うようだ。だとすればさらに奥か。師匠。これは石か。
あれは師匠の矢。石になりながら矢を射たのか。矢組か。これを読んでいる誰かへ。これはそこで石になっているだろう。俺、狩人のザンターが書き残したものだ。俺は聖火騎士団からの依頼で赤目という魔物を追っていた。ここでその赤目とやり合ったが、このざまだ。赤目は石化の力を持っている。俺も足が石になって動くことができない。体全体が石になってしまう前に伝えたいことを書き記しておく。スティルスノーという村にスサンナという占い師がいる。あのばあさんならこの石化について知っているだろう。確証があるわけではないが、今となってはそれを願うしかない。どうか頼む。赤目は危険な存在だ。放置すれば被害は拡大する一方だ。人々を救うと思って手間だろうが頼まれてくれ。師匠。すまんな。約束守れそうにない。バカ。石になっている最中に。お前がここで師匠を守ってくれるのか。そうだな、それは心強い。私はスサンナという人を訪ねてみる。師匠を救える方法があるかもしれない。待っていてくれ師匠。必ず助けるからな。まずはナタリアさんに報告しなくては。町に戻ろう。ああ。そんな。ああ。そう。
そうか。それはね。そうか。それはね。そうか。まさかザンターほどの狩人が。一つ聞きたい。赤目とは一体何なのだ。詳しくは知らないわ。私も正確師団の指示でザンターに依頼しただけだから。ただ正確師団は赤目をとても危険視していた。なぜそんな危険な相手をザンターさん一人に押し付けて。いや、それは違う。そう、逆なのよ。危険だからこそザンターに任せたの。ザンターの狩りの腕は東大一よ。彼の狩りの腕についていけなければ手助けになるところか足手まといになる。私の村でも師匠を助けられるほどの狩人はいない。正確師団の判断は正しい。でも、それでも。納得がいかないのは私もよ。それでもザンター一人に頼るしかない。そんな自分たちが情けなくなるわ。だからこそザンターの意志は継ぐ。私は赤目の足取りを追う。ハイト、あなたはザンターの手紙の通りにそのスサンナという占い師を探して。ああ、師匠が最後の希望を託した相手だ。状況を打破する知恵を貸してくれる。そう信じる。強いのね、あなたたち。そうでもないわ。ただ今はザンターがいないんだもの。これまでどれだけザンターに助けてもらったかわからないわ。だから今度はこっちが助ける番よ。私は赤目の情報を追うわ。掴んだら連絡する。ああ、頼む。くじけてなどいられない。必ず師匠を助けるんだ。
待って、ハンイットさん。ナタリアさん。よかった。これ、旅に役立てて。ここまでしてくれなくても。いいのよ。これぐらいさせて。ザンターさんは私の恩人でもあるの。夫を亡くして沈んでいた私をいつも気にかけてくれて。なのに私には何の力もないわ。それはだから、せめてあの人を助けようとするあなたの手助けをさせてほしいの。わかった。ありがたく使わせてもらう。ええ、そうして。ただ、無茶したらダメよ。ザンターさんのためにも。そうだな。師匠を助けるために行くのだから、それで心配させては意味がない。ええ、そうよ。頑張って、ハンイットさん。もちろんだ。必ず師匠を助けて、一緒に顔を見せる。